はい、皆さんおはようございます。いつも、私の動画見ていただきありがとうございます。寝起きで外見たらね、雪ががっつり降ってたんで、雪かきしながらのタイヤ交換を実施したいと思いますんで、どうか見てね。こんにちは。こんにちは。こっちです。ちょっとね、車を横に行きます。はいね。そばにタイヤ緩めていきます。これの中にいいか？わかんねえ。
左からいきます。サクラのみたいね、13インチです。こんなね、16インチ高いんですけど、サクラの16インチ高いんでね、開けるの。これはね、同じところにね、これがしっかりやってください。網なんでね、あ、これね、道路閉まってるんで、そこね、締め付けにはご注意ください。だから2回目ね、まず抜いたらこれです。よいしょ。で、この右側ね、右側も、ちょっとまず抜いてもらう。さっき、ネギ出てたかな。これ、もっと変えて。これ、これ。と思います。よろしくお願いします。よいしょ。はい。タイヤ交換終わった後はね、念のために、はい、レンチ、ね、車の中に置いときましょう。万が一の時にね、タイヤが緩んだ時に、ね、タイヤが緩んだ時に、タイヤの増し締めできると思うんで、はい、そこの辺で、今回はね、はい、自宅からタイヤ交換してみました。次回の動画お楽しみに。はい、これからね、後ろのタイヤ交換を交互にやっていきたいと思います。そんなこんなでよろしくお願いします。ちょっと移動するよ。はい、ここら辺からのカメラ位置で、これでちょっとキュイーンってドアップでお楽しみください。これで乾っていきたいと思います。ほんで今度これをはねていきます。これがここやから内決めをねしっかりしとかんとね、ずれちゃうと入らないんですね。よいしょ。狭いからな、入りにくいな。これがまたね、よくこの辺かな、この辺かな。いきます。一発で入る。おしゃ、入った。一発で入った。よいしょ。これね、穴をしっかり見てやらないとね、穴に入りませんからね。
あかんってことないようにね、しっかり穴を見て。特にね、軽なんかはね、言うてもタイヤがちっちゃいんで、そんなに重くはないんですけど、大きい車になるとね、タイヤの重さはもう3、40キロって普通にあるんでね、ネジの頭を潰さないように気をつけてタイヤ交換を行ってください。はい、仮締めできたんで、ちょっと一旦下ろして本締めしたいと思います。本締めするの後にできるんで、最初に向こうのジャッキアップをかけといていきます。よいしょ。はい、じゃあ。ほいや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 。ほいやほいや。よいしょ。いやくじゃ。はい、あと待って。これいかん。これいかんだった。もうちょい前や。ごめん。じゃあ、はい、本締めいきます。本締めですよ、本締め。全体重をかけてね、やれば大丈夫です。はい、本締め終わったんで、次は左の後ろやっていきます。ちょっとここら辺の見とってね、ちょっと安定が悪いからね。はい、これでやっていきます。こっちの方がね、若干狭いからね、やりにくい。いけん、タイヤあれするの忘れとった。すげえ緩いの忘れとった。こっちの方が狭いわ。体が入らんや。いやー、きつ。10センチこっちが狭いからな。
そしたらこれでジャッキアップしていきます。あっちんどあっちんどあっちんどよっこいしょ。あ、これはもったいないよ、タイヤが。どかなかいな。あっちか。まっすぐやな。よいしょ。まっすぐやったらすぐ入るだろう。どこだ。ここか。ここですか。あれ。ここだろう。ちょっとこっちか。あれ。あら。なんだ。ここだろう。ここだよな。あれ。今なんか動いたんじゃないか。あれこっちか。こっちか。かくそ。入らんな。先にスタ入れちゃうか。スタ入れとかいいか。見えらんわい。見えないわい。ここにあっとんだけどな。ここではあっとるんだけどな。よいしょ。ここではあっとるんだけどな。ここの辺で入ってこさんいけんだ。うんや。あ、こっちか。この辺、あだ。ここの辺で入ってこさんいけんだかな。これか。こか。ああ、向け。バカチンが。ネジ山がね、わからんとあかんことなんですよ。あれで大抵のはね、ネジ山を潰すんですわ。
はい、最後まで、私の動画を見ていただきありがとうございました。次回の動画でもお楽しみに。バイバイ。